レイヤーの覚え方。さあ、レイヤーちゃんですけれども、これはレベルいくつだったっけ？16,005 レベルですか？知りませんね、どうせあなた方。過去問には結構出てるけどね。まあ、結構っつっても、まあ2回か。2006年の第3回と2019年の第3回ですけれどもね。なんでちょっつってね。なんでちょっつって。あ、じゃあちなみに見ますか？ 2006 年の第3回と2019年の第3回。ね。どちらもね、答えになってませんけれどもね。でもまあ2回出てますからね。次回の試験いつですか？9月ですか？ 10 月ですか？ 11 月ですか？出るんじゃないですか？つって。そこまで俺続けてられるかな？本当に。どうせそこまで頑張ったところでさ、登録者なんかせいぜい2500人ぐらいじゃない？頑張ってさ、次回までやったところでさ、もうやんなっちゃったよ。もうダメだ。もう無理だよ、つってな。もうどうやってもなんか無理そうだな。っていうか、どうやってもっていうか、これ以来いろいろチャレンジはしてないけどね。めんどくさくて。ラーメン食いに行ってみようかなとかね。もうなんかこの自撮りする段階でもう心が折れたね。うまく自撮りができないっつって。で、三脚とかね。ライトだって持ってるんですよ。私はリングライト。もう一回しか使ってないっていうね。一回しか使ってないよ、ほんのり。そうですね。こんな感じで深掘りするとしたらどれ？もうこれに決まってるよな、これな。もうだってほら、スクショ撮る前にさ、クリックして見ちゃったからさ、ここだけ色違うんだよね。うわ、気になるっつってクリックしちゃったよ、ほんとに。こうなんかね、こう、テレビ局の人がこうやってテレビ映した時に、こう、ちょうどね、真ん中にこうやってこう、テーブルの足がこうついちゃってね。それはなんかね、テレビ局の人がこうやって撮ったらしいんですよ、わざわざ。そしたらね、なんかすごいね、批判来ちゃったんだって。じゃあリアって何ですかってことですよね。こういうのだってこんなんやっちゃう人はね、これどうやって見るんですか？これじーっと見れるようにってことですか？じーっと見れるように、じーっと見るがリアですか？やらしい目でしょ俺は。どうせ、ほんとに、ほんだらが。どうせお前のもあれだろう、どうせ。またこいつ口言ってるわ、つってさ、俺の動画すぐ消してさ、こういうの見てんでしょ。もうあなた方がね、やらしい見るで、もう、もう神々だ。あなた方がね、やらしい目で見るね、YouTube なんて、どうせこれだろう。どうせウェザーニュースでしょ。もう、本当にな。もう、あなた方がこういうのばっか見るから、もう俺の動画一切再生されないよ、これ。なんか、これをさ、一個でもクリックして再生するとさ、もうおすすめが全部これで埋まるよな。おー、なんだろうな、このウェザーニュースってな。もう、なんか鼻につかない、なんかこれ。もうなんかウェザーニュースに出てくる姉ちゃんってさ、なんかあざといから俺嫌いなんだけど。なんかあざとい感じしない？なんか、こうなんかさ、こうテレビに出てくる女子アナってさ、こうある程度振り切ってるからいいんだけどさ、なんかこれなんかこう、あくまでも私はなんかこう素人寄りですみたいな、なんかそういう感じがして、なんかで、こういうのにこうコメントしてるやつもなんか気持ち悪いやつばっかりでしょ。もう本当に覚え方っこ。リアッタガールイナーリアビューミラー、リアミラーで女の子を横目で見る、ねっつってどうせあなた方でしょこれ。本当にで、これさっきのなんか檜山さやでしょこれ。どうせLeer at a girl in a rear view mirror. Leer at a girl in a rear view mirror. Leer at a girl in a rear view mirror. もうなんかなぁ、なんだっけ、ああいうの、ウェザーニュース見るを、中年男性のことを、形容する言葉でさ、なんだっけ、弱者男性だっけ。もう気持ち悪い、中年男性を今、弱者男性っていう風にね、弱男とか言うらしいですよ、もう本当に。無理だな。もうあんなもんバコンバコン流れてきて、おすすめに出たら、俺の流れがもう一切もう何もクリックもされないよ、こんなのもな。やんなっちゃうわ。本当に。こんなリアなんかな。シコシコ見た動画を覚えたところでな。何年ぐらい経たないよ。何年ぐらい経たない。本当に。
けどまあ知ってればね、うん、こう英字新聞とか読んだ時にね、うん、I tried to hide my 34G boobs as me rear that me とかね、うん、なんだろうこれ 34G ってなんだっつってな、うん、もう調べちゃったらよくわかんないから、最初ガロンだと思ったんだけど、ガロンだとすると34ガロンって128リットルってことになるから、え、じゃあ何これ 34G ブーブーってってやったらさ、何胸囲が34インチで G カップってことだって、うん、見たいっつって見たい、クリックしたいっつって本当にもうどうせもう見たすぎてあれでしょ、あなたはスマホの画面なのにここ押したでしょ、こうやって見たいっつって見たいよっつって、もう私があなた方の代わりにねこうやってクリックしてあげましたよ、うん、なるほどっつってなるほどねっつって、うん、なんかこの人教師だったんだけど、うん、で若い頃は、うん、逆にこれがコンプレックスでちょっと縮小手術受けようかなとか思ってたぐらいだけど、うん、50歳になってから、うん、こうモデルにチェンジだっつってな、うん、今ではなんかこう誇るようになりましたとか言うけど、まあちょっとこういうの若い頃やってくれよまあ若い頃やってくれればなとか思うけどね、こうやっぱこう見るとね、こう、うん、あらいいじゃないって思うね、やっぱりね悲しいかなね、うん、けどまあ今ねこれパッとね見て思い出したけど、なんだっけ、松井和代のおっぱい見たあなた方松井和代のおっぱい見ました、うん、ツイッターで話題になってたけど、こうね、松井和代がこうやってこう、ね、なんかこの自分の部屋をこう自撮りした時にね、このミラーにね上半身裸の松井和代を映っちゃったっつって、うん、これどうですかね、ミラーこのぼかしなしの画像も見つけられるんだけど、やっぱ載せたらバンになるのかねこれね、うん、いやなんと思うけどなっつってね、うん、けどまあね、71にしてはね、をやるじゃないっていうのをお持ちでしたよ、本当にね。何この動画本当に。概要欄のリンクから例文をチェックしよう。ユーグリッシュとか、アルクとか、ケンブリッジディクショナリーとか、いろいろリンクを載せてるよ。再生リストから復習もしてね。